皆さんこんにちは、黒田真由香です。今日はですね、これからゴルフに行くんですけど、そろそろね、紫外線が気になる季節になってきました。しっかりと紫外線ケアもしてゴルフも楽しんでいきたいんですが、なんとあのアネッサから紫外線をカットすると同時に太陽光の光を美容効果のある光に変換する新技術を搭載した日中用美容乳液が誕生しました。アネッサデイセラムのテレビ CM やウェブ動画広告、また店頭ポスターなど皆さんもう見ましたか？小松菜奈さんが出演されていて、それもとっても美しいんですが、この商品のコピーがね、面白くって、はじめよう太陽エステ、 UV カットプラス美肌効と言うんですよ。インパクトありますよね。でもまあこれってどういうことって思いませんか？なので今回はですね、その新技術について資生堂の研究員さんになんと直接お話を聞いてきたので、皆さんにもその技術を知ってもらって、実際に塗って紫外線ケアしてから今日はゴルフに行きたいと思います。後半はね、 YouTube 初公開のゴルフシーンなんかも流れるかと思うので、ぜひ最後までお楽しみください。でですね、こちらがアネッサデイセラムになるのですが、2022年2月21日に発売され、紫外線をカットすると同時に太陽光の光を美容効果のある光に変換する世界初の成分アプローチ、サンデュアルケア技術を搭載しているんです。まあこれをですね、簡単に言うと、紫外線をカットすると同時に太陽の光を美容効果のある光に変換できちゃう技術なんです。そしてこのサンデュアルケア技術を叶えるのが独自成分スピルキュアエッセンスです。ちなみにこのサンデュアルケア技術ってどんなんなんだろうって思われた方のために、こんな実験もしてみました。それでは実際に UV ライトを使った実験キットの中でどのように光が変換されるのか見ていきたいと思います。サンデュアルケア技術搭載の製剤を塗ると、このように色が変わっているのが見て取れると思います。では実際にまず半眼に塗っていきたいと思います。今これ寝起きのすっぴん状態でスキンケアが終わっています。なのでこちらはスキンケアの一番最後に塗っていきます。で、使い方としてはまず丸1、カチッと音がしてから5回振ります。で、1回の使用量については1円玉効果代ぐらいが目安になります。使用量が少ないと紫外線効果がしっかりと得られないので、気持ちね、たっぷりめに塗るようにしていきます。今回は半眼に塗っていくので、半眼の量で塗っていきます。まず顔の5箇所にのせていきます。左右の頬、額、鼻、顎の5箇所です。鼻、額、頬、顎で塗れたら、指全体を使ってなじませていきます。はい、これ半眼に塗ってみたんですけど、どうですか？結構しっかりトーンアップするの嬉しいですね。この後にメイクの工程としてファンデーションを重ねたいので、ここでね、肌色補正効果があるのは時短にもなるので、とっても嬉しいです。で、こちらはアネッサが持つ高機能 UV としてのイメージを叶える50プラスの PA4 プラスになります。もうね、本当にスキンケア成分が配合されてるから、美容液のようなスルッとした塗り心地で、見てもらったように伸びもいいので、長時間つけててもね、ストレスにならなさそうです。で、これウォータープルーフなので、汗をね、かいてしまうこれからの季節のマスク蒸れとかにも強そうです。で、こちら落とすときはメイク落としをご使用ください。で、今半眼だけ塗ってるので、全眼塗ってゴルフに行きたいと思います。はい、それでは行ってきます。この日のゴルフはね、春とはいえどまだちょっと寒かったです。寒いって言ってます。寒かったんですけど、やっぱりね、運動してると汗もかいてくるんですよ。で、汗も結構かいたんですけど、いつもほどメイク落ちが気にならなかった気がします。ちなみにこの日のスコアは132とかだったかな。